何熊熊なくなんとかいて熊の電車が寒いけど、なんかさっきチキンカツ食ったのに、またなんか飯を食いに行く、そうです、飯をどこへ食いに行く、広松かな、広松レインボー飯を食いに行くんだ。そう、お前広松行こうかな、増えるんかな。あの山の上の石がなんかね、よう落っこってこんな、あれ。あれが、あれわかるかな、あの石、アップ、ズーム、わかるかな、あれ、映ってる、わかんね、わかんねえかな、開いてた、開いてたよ、開いてましたね、よかった。ちょっと記憶が定かじゃないけど、デミカ作った後にちょっとこの山越えて帰ろうかなということで、確かねえ、約30年前に通ったことがあるんですけど、これかな、多分入り口ちょっと曖昧やったんだけど、多分これなんかね、すごいとこ通って帰った覚えがあったんやけど、あれこんなに明るかったかな、なんかもっと道路に苔が生えてすげえとこやなと思ったけど、あ、間違えたっけな、あれこれじゃなかったかな、全面通行禁止、あれこれじゃなかったかな、これちゃうかな、違ったっけな、いやー全然覚えてないな、あー、こんな感じ、もっと道路が苔色やったけどね、当時は違ったっけな、ぐるーっと山の中をね、うわーすっげーしんどいや、あ、これで正解かな、なんか途中分岐があったはずや、この先多分違ったっけな、なんか一旦広くなって
端広くなって、なんか駐車場みたいなのがあったかな、なんか人が寄りつかないような。ああ、覚えてないもんやね。どうかな。えらい道が綺麗やな。こんなんやったっけな。ガス欠にならんやろな、こんな山の中で。あれ、記憶とちょっと違うな。でも道はこんな感じやったけどな。もっと登りが続いたと思ったけどな。ガードレールがない。あの時こう車があんまり通った跡がなかったけど、これ今見たら結構車が通った感じの跡があるもんな。あれ、やっぱちょっと間違えたかな。こんなに明るくなかったよな、絶対。ちゃうちゃうちゃう、もっと山の中やったもん。もう頂上ぐらい来とるはずやで、これほんまやったら。まあいっかね、ちょっと行ってみよう。うわ、なんか獣の匂いがする。さあ、入り口間違えたかな。しゃあないぞ。うわ、高っ。あの分岐のところまでつながっとったらね、ええんやけどね、同じ道と、ね、車同士、対向車来たら大変やな、これ。ピッ、警笛鳴らせ。これは今日はセローで来た方が良かったかな。振動がすげえよ。あれ、行き止まりだったぞ。あ、道が崩れとるやん、道が。あ、道が崩れてる。これ行けるんかな。これ道が、ああ、これスクーターでは行けれんことはないけど、非常に危ないな、これ。これ危ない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 。これは危ないぞ。行けれんことはないけど危ないですよ、非常に。チャレンジャーやけど、これ危ないでしょ。危ない。やめといた方がいいんじゃないですかね。やばいっすよ。大丈夫ですか。バックしましょう。やっぱり結構急でしょ、あっこ。よいしょ。
あ、滑ります？ああ、なんか斜めになる。うん、このタイヤじゃねえ、滑るでしょ。もっと乗せよ、はい、仕方がない、引き返しましょう無難にバーツ、影が7か、影がバーツ7かあ、懐かしいとこやな、ここ久しぶり通るけど、ここで昔ネズミ捕りやっとったんよ、これここでネズミ捕りを、おーおー、行く、うんうん、おい俺50キロで走ったんだ、少々抜いたからって変われへんやろ。あ、制限速度40キロや、いっぱいで、もう押し出しでなんか出そうやばいですね。やっぱりちょっと今4時、うん、1時間ちょうどずれとる、これ誰か勘違いしてセットしてるな、これ、うん、今4時過ぎやけど、ちょっと4時過ぎになったらやっぱりさすがに冷えるね、冷えてきたね、よいしょ。ほんでまたですわ、はい、よし。